対戦よろしくお願いします。今回は強いと噂のティアラメンツ、対策を立てるために楽園と組み合わせて作ってみました。まだティアラメンツは強い規制がされていないので、ティアラメンツモンスターを2枚以上入れることができています。OCG の規制を見る限り、いずれこれらは制限、もしくは禁止になるので使えるうちに使っておきましょう。相手もティアラメンツですね。つまりこれは、いかに相手の展開を邪魔できるかが鍵になりますね。いかに、相手の展開を邪魔できるか。いかに、あれ、私もちゃんとティアラメンツですよね。なんか相手だけティアラメンツの融合ができているんですけど。まあ、ミラジェードさえいれば相手の展開は妨害できますし。とりあえず、アルベルの効果で延命処置をしておきます。お、ドローでアルバスが来たのでミラジェード立てれますね。よかったよかった、これで私のティアラメンツは環境でも使えることがわかりました。待て、このデッキ、ティアラメンツじゃねえ、ティアラメンツの皮を被った楽園じゃねえか。